ローリーポーリーピーポーズ。ウィッキー何してんの？わからん。し、今集中して考え事してるみたい。あいつが丸まって何か考えてるときはいつも思いもよらないことひらめくからな。まさに天才だからね。何？時間と空間は絶対ではない。何あの式？俺にわかるわけあるか。相対性理論みたいな、そういうやつか。とにかくなんかすごい発見をしたっぽいことは確かだよ。またなんかひらめいたみたい。いや、チロスを食べたかっただけみたいだ。先生に見つかったら怒られるぞ。また丸まった。集中してるんだよ。今度こそひらめいた。違う味のチュロスも持ってきてたみたいだ。すげえ好きなんだな。また丸まった。いや、きっと考え事するときにはチュロスが欠かせないんだよ。すごい大発見をしそうな気がする。わかった。おやっぱりそうだ。何が分かったの？光の速さに近づくほどに相対的に時間は伸びて空間は縮む。でもチュロスはやっぱり美味しい。はぁ、これと名付けて超特殊相対性チュロス理論さ。ずっとそうじゃないかと思ってたんだ。だってすごい美味しいんだもん。長かった。2年かかってようやく分かったんだ。2年？よし、次は太陽系を離れた時のフルーツサンドの美味しさを証明するぞ。頭良すぎるのもなんかな。でもすごい、マネタイズできそう。フルーツサンド食いて。そのままで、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 Oh yeah!